はい、せーの、おはようございます。はい、こんにちは、こんばんは、フィナリーダーです。はい、サポートをしております、天の声こちらのウエスト、お願いします。では今日はまずはまあ、うん、恒例のレーザー、はい、心霊時代の、はい、1988年の死にに行きます。シングルとあのあれ、せー、では、うん、せーの、はい、わしるらーい、死んだ、はい、ちょっとデートの知らない時代の世界に来ました。死んでます。じゃあ行きましょう、はい、まずはシングルランキングは、はい、チューブさんが45位に入った、はい、フィッシュタイムという、はい、フィッシュタイムですね、曲です、はい、で、それで終わりで、アルバムも同じですが、はい、ランキング数は上がって38位に入った、はい、チューブさんのフィッシュタイムって同じ曲なんですよ。多分アルバムの方にいろんな曲があるじゃないですか、フィッシュタイムの方いい曲ですよ、あれも、うん、だからね、私そろそろ繋ぐとすれば歌うわ、フィッシュタイム。ああ、じゃあね、そろそろね、ちょっとフィッシュタイムの方がね、まあでも来年の6月1日だけで載せるのはね、だいぶ先ですけどね。まあ先だけどね、まあ、10周年ね、チューブね、はい、歌ってくれてるんで、すごい、でも最近すごいよね。あのなんだっけ、この間は誰だっけ、チューブ、ほら、ガクト様とコラボしてね、そうそう、出したしさ、今回はダパンプとかもね、うん、また多分やるんじゃない、秋になったら新しいコラボね、うん、すごいね、中期ね。なんか、こうチャンネルは組んでほしいアーティストいますか？どうだろうね、あえてそうやってもうビングじゃない状態でやってるだろうからね、どうなんだろうね、ダパンプと。しってなんか、今、うん、いや、実現してほしいっていう、うん、いますよね、ガクトコラボ。男男できたから、女性でもいいんじゃないのかね。ディーンじゃダメかな。うーん、どうなんだろうね。ディーンとかだと結構さ、いい感じするよね。あと昔でも広瀬香美さんとコラボしたりしてるからね。ワンズは合わないか。まあでもその辺はあれかな、身内目線になっちゃうからね、あれだろうけど。そっか、じゃあでもやってほしいけどね、また大黒さんはダメだよ。大黒さんも提供したりしてるからな、昔ね。なんか舞ちゃんはどうかな。まあ、ちゃんはほら昔あのほら風のララもらって一緒に歌ってるからね。じゃあいいかもしれないな。まえちゃん、まえちゃんであの目覚まし TV コンサートで歌ってるからね。いや、それいいかもしれない。映像出してほしいよね。その当時しか流れてないから、そのテレビで。そうね、なんかその映像っていうのはね、最近ないんだよね。うん、で、まあ、今日話すことは、まず一つはまあ、もう9月30日。で、サードアンダーグラウンドだね。昨日さ、ちょうど公式見たらさ、うん、なんか様子がおかしいんだよね。ユアしかいないんだからもう、プロフィールのとこユアしかないんだから、そう、ちょっとね、なんかやっぱりしょうがないじゃないってキャスケ言ってたけどさ、なんかやっぱあれね、なんか違和感がまだやっぱり、そう、申し訳ないけど赤みゆちゃんの時はそこまでさ、うん、4人が3人だったから、うん、あれなんだけど3人が1人ってなるとやっぱね、なんかちょっと悲しいね、やっぱり。そうね、うん、だって長かったからね、そうで、レーザーもね、うん、ほら今日かと思っちゃってさ、ほんでね、うん、で、レーザーちょっと YouTube の方で、あの、涙色のね、あの方を歌ってたんですよ。で、ほんでちょっとリスナーさんなのか、そうそうそう、ちょっとね、あの、やっぱほら、名前が、あの、やっぱりちょっと、チャンネルやってることなかったから、通知がね、ちょっとあの、あれ、俺かな、あの、ショアチ見たのかな、涙色のプレミアディション紹介してる動画だったみたいよ。どっちかな、いらない、あの箱だよ、これが絵になってるやつだったでしょ、サムネイルで、あれを見たんだと思うよ、シュワッチか、これ、うん、いや、シュワッチを見てくれた方の、うん、多分女性の方だと思うんですが、うん、まあ、セイラさんのことかな、セイラさんかな、うん、セイラさんという方があの見てもらえて、そう、あのメンバーがね、そう、ユーアさん一人になっちゃいますけど、こうやって続けてくれますかって感じだったからね。そうですね、その答えをね、今言いましょう。レーザーはもちろん、サードアンダーグラウンドのファンは続けます。そうです。まあ理由はね、やっぱあの、ロミさんと泉ちゃんもね、うん、あの、やっぱあの、やっぱ、これからも応援してくださいっていうコメントもあったし、そうそうそう、うん、あと、やっぱリーダーはこの、今の時代の、今の歌唱力は、うん、どのアーティストにも引きを取らないぐらいの歌唱力もあるし、まあリーダーはやっぱサードのね、サードの中での、好きな曲もあるし、ザードだけでも好きな曲があるし、一緒に3人でやった歌はね、
残っていく。それを岩が一人でどう紹介していくのかっていうのと、あと私サコメがどういうふうに楽曲を ね作っていくのかっていうね、あの未来をねちょっと見ていきたいんで、一人になったのは残念だけど、やっぱりね一人になったのはね、確かに苦しいですよ、ね、これから進むためのね、そう、いいだね、これからもね、だからね応援していくんで、セイラさんもね、ぜひ一緒に応援していきましょう。欲しいですよね。もしかしたらね、坂井泉ちゃんの、泉ちゃんとかロミさん、もしかしたらの、一般人として、ライブに来るかもしれないから。そうするとね、また近くの席にいるとね、嬉しいなっていう。あとはもしかしたら10年、15年ってなった時にね、そう。曲は終わってるかもしれない。かもしれないよ。そう。ね、何でも人生可能性ゼロではないからね。まあ、今はね、一応ロミさんとね、うん、泉ちゃんの人生だから、二人がね、この先どういうのか分かんないけど、あの、とりあえず、あの、頑張ってくださいっていうか、あの、ね、感じでね、ちょっと温かい目に見守って、はい、あの、行きたいなと思ってます。いや、もう、岩ちゃんのね、歌唱力もね、すごい伸びてると、5年。すごいね、やっぱり自分で5年経ったって言ったけど、そう、5周年だっけ、うん、5周年でもそろそろあの歌い直しのやつじゃなくて、新しいやるんだったらザードのカバーまだやってない曲いっぱいだからね、それどうしようかな、焼き鳴らしよりはね、うん、まあね2000何年バージョンっていうのはもうちょっとやめちゃってないけど一応悪いけど確かにね、2000他の歌わせてあげてる感じじゃない、そうですね、まあ、いずれも2005年バージョンないと思うけど、さすがに。もういいんじゃないですか、みたいな。確かに。あとは、じゃあ、あの、例えば、12月のファミリーライブは予定出てないんですよ。うん、ね。だから、やんのかどうかもね、ちょっと分かんないと思うんですよね。で、まあ、リーダーたちは今のところ、10月がね、あの、一応、取れてないと思っていた、クリキマリちゃんのね、あの、そうなんです。ミニライブがある。プレライブってあの、だから本番の前って感じ、まあ、本番さながらにやると思うけどね。の、うん、やつで撮れたので、そう、行ってきます。あそこですね。埼玉県の、何でしたっけ、名前でもない。そこは確か名前が決めてくる。あれじゃあ、行くのバコ。そう、バコ、うん。何もね、ないとこなんですよ。そう。だから行ける人はちょっとなんか、募集。練馬の近くみたいだからね。練馬か。うん、ちょっと歩けばね、あると思うけど、歩いてる時間もね、多分ないと思うんで、確か、ライブ時間早かったら夜ちょっとだと思ってて。なんだよね、多分ね。しかも、土曜日やってるよね。だったかな。多分、そうだった、うん。休日だから、ちょっとやっぱりお食事をね、持っていった方がいいんじゃないかなとは、そんな感じよね。思います。地域が分かってる人はいいのに、分かんないとね、そうなんですね、迷う可能性が高いんですよ。今まだ別の情報出てないんでね。まあ、それはまあ、後々ね。でも、中国やってから出るのかもしれないから。そう、19が中国でね。うん、そう。やるみたいですからね。でもね、19の前に出すと思うんだけどね。うん。まあ、それはまあ、YouTube とかね。うん。あの、Facebook とか、うん、まあ、あとはまあ、毎日たまにインスタとかね。やってるから、それ見てもね。もらって、置くことがね、ね、いいかな。あとは、あれかな、11月は、ティーブラン。そう、4日にね。明神様のね、あの、とこで。楽しみだよね。第1部、第2部、そう、両方ともね、行けたんで、行きますからね。あの、またあの、あの、本人たちの私物とかね。そうですよね、楽しみ。前回ちょっとね、やっぱ当たらなかったから、今回ね、あの、3人で行けるんで、挑戦者上がってると思うんで、ちょっとあの、期待をね、込めていきます。うん、楽しみです。で、12月が、まあ、サードはちょっと分かんないんで、とりあえずあの、舞ちゃんがね、東京ガーデンはね、東京ガーデンしてますね。ビッグの席でね。そう、おまけにね、アップグレード成功しましたからね、こちらはね。そういう感じで、行ってきます、うん。で、ちょっと間が空くんですが、うん、3月、うん、ルーマニア。はい、ルーマニアモンテビアであのね、とうとう初東京。そのあのコロナでね、中止になっちゃったから、それのね、振り返りというかね、やりますね。それを、ちょっと応募して、ちょっと、あの、当選するか分かんないんで、うん、ちょっとあの、やってみたんですよ。そ、うん、したら、なんと、当選して、ね、3月にちょっとね、電話に。なんとしてもあれなんだよ、あの、現地でしか CD 販売しないっていうことだから、うん、今のところ予定ないっていうから、そこでね、
ぜひともね、ちょっとね、手に入れてね、皆さんにお届けをね。前回のほら、T シャツとかね、うん、あのトートバッグ、はい、結構すごいいい感じだったから、うん、ぜひともね、出してほしいよね、また。それをね、ちょっと手に入れてね、うん、皆さんにちょっと見せていくけども、うん、グッズが多分そんな出ないと思うっていう。そうね。うん、ないよね。本当にさっき聞いたらね、うん、あのやっぱ、あんまり他のアーティストみたいに大々的に、そうそうそう、グッズはそんな出ないって言ったら、うん、グッズと多分 CD 当てて、うん、約2万円か1万円かな、うん、それぐらいで水がするぐらいかな、うん、あとまた確定しましたね、5月がね。だと、うん、最近5月にあの、うん、ワンズのライブがあるんですよ。まだサブタイトルすら決まってないのにね。そう、しかもなんかあのあれリハかなんか、うん、なんか応募ついてるんだってね、あれ調整的に。そう、あ、ミッドアンドグレートだ、あの会えるんだね、本人たち写真撮れるってやつだ、うん、ライブ終了後に楽屋かなんかに呼んでくれて、それの抽選も調整的に一人一人か一組、何組かなんかじゃない？あ、でもね、そう、やっとね、ウェポンとね、写真撮れるんだよ。うんうん。うやべ、これ。うん、でも、抽選だからわかんないけど。あ、それもね、うまいことは願ってるわ。ね。あとはあれね、あの、あとはまあ、その、竜のさ、竜が5月にあるらしいんで、うん、そのライブがまだあの、情報がね、来てないんですよね。そうなのよね。同じ月にやるからね。そう。品種はついてんだけど、あ、ウェポンも東京ガーデンだって。そうそう、また、前回はだんだん、だんだんとあの、前の早めの時もね、うん、東京ガーデンでやったんで。か、今回東京ガーデン多いな。多いね。そういえば。で、こっちは全然行けなくなっちゃったよね。ジェッツ、東京とか羽田の方が、ね。羽田の。そう、羽田に行きたいけど、なかなか羽田の方がないんだよね。うん、なんか、でも全然東京ガーデンとかさ、うん、レニーとかでさ、終わっちゃってるよね。ルーマニアなんかライブハウスでやれって言ったら、そうそうそう、渋谷、渋谷だね。ちょっとね、狭いかもしれないな。確かでもビューはあれじゃなかった、場所変わったよね、今回30周年で、うん、変わった、どっかなんかいい感じだった、うん、やっぱりビューはね、座りたいね、やっぱり、うん、ちょっと、逆にね、まあ、いわゆる、メディア的にはやっぱそのスタートもね、やっぱその12月のライブやってほしいな、うん、ファミだよね。久しぶりのファミですもんね。あ、ラインキューブだ、渋谷公会堂5月15、渋谷公会堂来ると、うん、会場でかいんだよね。うん、まあまあかな、まあまあ、小規模だけど、まあやっぱ座れるのが一番いいですね。そうそうそう行きたいな、行きたいけど座れないとな。まあね、まあこれ確実に行きたい人は、ゆうやさんのファンクラブ入るか、うん、兄貴のドラムコース入ってる方は優先的に行けるみたいなんでね、うんうんうん、ぜひともね、先行で取りたい人は、どっちかでね、うんうん、そうね、姉さんたちもね、ちょっと考えておこうですけどね。そうですね、まあ、行きたくないわけじゃなくて、行きたいんだけど、うん、ちょっと今、他のアーティストさんにはね、うん、いっぱい登録してるんで、そうね、ちょっと考えておこうですけど、まあでも一応ね、うん、やってもいいかなっていう感じの方には近づいてる。そうですよね。心が動いてる、ね、うん、まあ、あとはなんかその考えどころをちょっと、うん、まあ、どう向けていこうかなって。そうですね。どっかの今は。あとあれかな。最近、オーガーニさんもなんかパン工場またやるって言うけど、うんうん、ショート動画が結構出てるんで、うん、それを見てあげてほしいと思う。ね、ガーデンの曲だから、うん、自分の方は持ち曲ではないけど、やっぱガーデンの意思を受け継いでね、唯一のね、あの魂なんで、そうですね、そこはちょっとやっぱ見てほしいかなっていうか感じましたね。ぜひともね。そうですね。で、最近やっぱまあまだコロナ流行ってて、あと今なんかそうなんですよ、あとなんだっけ、名前忘れちゃったけど、他にもなんか結構めんどくさいのが、うん、来てるらしいんで、いやね、ちょっとまあ、何があるかわかんないんで、ちょっと本当、気づいてくださいね。そうなんですよ。まあ、あとまあ雑談になっちゃうんだけど、うん、まあ、最近はちょっとまあ、あれかな、まあ、やっぱ涼しくなってきたから、うん、そう、半袖寒いなとかさ、あったんだけど、まあなかなかやっぱ暑いね、日中は。そうなのよ、日中は。だから寒暖差に気をつけないとね、皆さんね。まあだからまあ、
パーカー1枚あればいいかな。リーザなんて今のこの結構懐かしいと思うんだけど、この35周年の、ね、あのスターズのビーズのね、パーカーをちょっと1枚だけね、あのまあ随時持ってて、これ持ってて、これを寒くなったら着るっていう感じをね、いいですね、撮ってるね。まあ、すね、暑さは強い、寒さが強い人とかでも長袖をね、着とくのはちょっとやっぱいいのかな。あんまりね、あの寒すぎても暑すぎても良くないから、温度差は自分でね、まあ、調節をね、していただければね、幸いと思ってます。以上はあのチャンネルの方で CMG をね、やったんで、そう前回ヒットカレーですぐやったんで、今回はあのタックのあの DNG の方で、あのやったあの曲をね、ドロップっていう曲をね、チャップね、タップ、タップ、タップっていう曲をね、あのチョイスしたんで、チャップ、ちょっとまあちょっと触りだけなんですが、聞いてみて、そう、もしあの聞いたい方はね、ご購入の上、そうです、お聴きくださいということですね。そんな感じですよ。サラダも同じですよ、あれもほら、あの涙色とコナンのやつはあのやつが歌いましたが、都大橋とか早苗ちゃんとか、あれはちょっとあの他にあの入ってないんで歌えないんで、それはちょっとご購入でね、まあ、声優さんみたいに買ってくれると本当に嬉しいですね。まあ、せいやさんもね、まあ、動画見てね、またあの、もしね、会場でもね、あったら声かけてくれればね、そうですね、一緒にあの、サードをね、まあ、語り合いたいのかね、みたいには思ってます。まあ、近くにいるのは紅茶レードなんで、全然ね、あの、声かけてくれてね、構わないんで、あの、多分、大丈夫なんで。まあ、あとは、まあ、紅茶に登録をね、あの、してくれればいいですね。データも、今、68、368のが変わったんで。そうなんですね。また、チャンネル登録の方もお願いしますね。せいやさん、もし YouTube やったらお願いしますね。あの、YouTube 登録を。しばらくは多分乗っかってると思うか分かってると思うんだけどね。まあ、そしたら、せいやさんがもう入ってくれてるかもしれないからね。ね。68で。ちょっとがそうだな。もうちょっと時間あるから、何話そうかな。そうだ。最近あの、ビーズラーの取材会を撮っておにぎりっていう。そう。楽しみだよね。もう始まりましたっけ？9月から始まって、9月30日からかな。そう。始まってるから、で月曜日が多分ロングバージョンだっけ。ヒップパーカーとワークシャツこれいいね、TMG のね。あ、欲しい。今ね、紅茶ネギがね、ミュージアム行けるんだけど、これ新しいやつ。新しいやつね、TMG のね。もうね、黒いやつと、ロゴ T シャツと、ね、インタックブラック T シャツと、ジップアッパーパーカーと、ワークシャツ。ね、あと、ステッカーとは、チャリティーティーマッチと、キーホルダーと、ストラップと、タオル、まずあの、フラグタグと、バスタオルね。じゃあ、あの、タックのスローズ聞かなかったもんね。そう、欲しかったんですよ、ね。ブルースマンの。タックは欲しいね。ねえ。いや、タックのやつ一瞬でできるじゃん。ねえ。サードもね、あの、ポスター一瞬でできるじゃん。そう、早かったね、あれもね。シュッって言ったことぐらい。でまあ、だからね、まあ、ほら、ここのところね、やっぱサードもね、一人になったら言って、まあ、入会してる人はね、ぜひ、そのまま続けてください。レイザーはそのまま続けてやってんで。そうですね。だからね、まあ、推しの子がいるかいないかじゃなくて、やっぱ、あの中でみんな歌はね、あの、そうなんですよ、やっぱ作品をね。そう。私、レイダーもさ、私推しがいたけど、推しがいて、いない、いないのでやめようじゃなくて、歌の完成を見てるからね、一応。まあ、でもほら、アイドルグループの応援とかそうはいかないんだろうね。そうやね。推しに命かける、チャリは。まあね。でもなんか、それもちょっとどうかと思うけどね。まあ、でも、それはほら、みんなの楽しみ方だからね。まあ、そうですね。まあ、それは皆さん楽しみなんで、何も言えませんが、とりあえずサードはアーティストなので、アイドルじゃないんで。歌唱はあくまであの、売り上げしてるんで、そうですね。そこは履き違えずに、ちょっと、
見ていただけるとありがたいですね。あとはまあその準備ですね、来てくれるといいと思います。ね、楽しみですよね。まだ工事時点で分かんないですけど、であとの6時間もまああとそんなにないんでそろそろ終わりますが、とりあえずまあリーダーの動画見ていただいたら登録とね、チャンネル登録お願いしますね。レーザー登録しておくれると嬉しいんですよね。これまたあとはなんかコメントでもインスタグラムとかやってるので、あのフォローでも ねしてくれたら、あの嬉しいですよ、ね、返しますから。まあ、LINE はちょっと教えられないけどね、つながれたらいいですね。フェイスブックは結構増やくんで、そうそうそう、通知来るんで必ず皆さんそこはお願いいたします。ね、ではそろそろレーザーもちょっと次のね、うん、ゲームゲームでもあるので、うん、今日これ切るんで、うん、皆さんご視聴ありがとうございました。ありがとうございます。ではまた会いましょう。会いましょう。じゃあ最後に、パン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